生まれつき美男美女が多い誕生日トップ5、最後まで見て、あなたの誕生日が入ってるか確認してみてね。この動画は二度と表示されないかもしれないので、いいねと保存をお勧めします。第5位、7日生まれ。知的でミステリアスな雰囲気、顔立ちがシャープで、大人っぽい美男美女が多い。第4位、3日生まれ。天真爛漫で笑顔が魅力的、笑うと可愛い美男美女率高め。第3位、22日生まれ。落ち着きがあってオーラが強い、シンプルな服でも映える、モデル系美人、イケメン。第2位、15日生まれ。愛嬌があって表情豊か、まさに、モテ顔。第1位は、1日生まれ。自信とカリスマ性が顔に出るタイプ、魅力があり、主役顔、の美男美女が多い。あなたの誕生日はありましたか？ぜひコメント欄で教えてください。